朝の夜市漁港です。快晴ですが空気が冷たく、半袖では寒いくらいです。正面に見えるのは藻入山です。もう少し季節が進むと木々が紅葉し鮮やかに色づきます。貫禄ある木造の建物が見えます。近くまで行ってみたいと思います。これ橋？渡れるんでしょうか。足を踏み外さないように注意して無事到着。浜那須の垣根を抜けると建物の正面に着きました。国指定重要文化財、旧下与市雲上屋です。雲上屋とは江戸時代に松前藩が行っていたアイヌとの交易を請け負った商人が経営の拠点としていた施設です。松前藩は米の収穫が見込めないため馬所と呼ばれる商い場を設け、アイヌの産物と本州からの物資との交換により収入を得ていました。しかし直接交易が苦手だった家臣たちは経営に行き詰まるようになり、後に運上金を支払った商人が請け負うようになります。旧下与市運上屋は場所請負い人林長左衛門により嘉永6年に改築された図面をもとに修復復元された現存する唯一の運上屋です。向かいにある木造の建物は二神パン屋を改築しているそうです。二神粕を作るときに使う大釜が2つ置いてありました。幕末の地図のようです。これ欲しいな。与市川を挟んで小樽側が上与市、古平側が下与市と呼ぶようです。道の先に海が見えます。とても穏やかな浜辺です。ここは浜中藻入海水浴場です。藻入とはアイヌ語で静かなという意味です。海の透明感が半端ないです。いつも濁っている石狩湾とは随分違いますね。じーっと見てると心まで浄化されるようです。ピンクの二枚貝は桃の花だと思います。あれ？これは墜落したドローンでしょうか。海の向こうに見えるのは尻羽岬です。
波もほとんどなく、穏やかな朝の海でした。